今回は奈良の歴史上の人物を紹介しようと思うわけじゃが、まず2人は世界の歴史上の人物と共に世界を救うゲームフェイトグランドオーダーを知っておるか？知ってるっすよ。アーサー王やジャンヌ・ダルクとかが出てくるゲームっすよね。大和尊や卑弥呼、葛飾北斎や坂本龍馬といった日本の歴史上の人物も多く出てきますね。最近では三成様もプレイアブルではないものの登場人物として出てきたっすね。これは私もワンチャンあるっすかね。わしが出てきておらんのにそんなもんは認めぬのじゃ。そうですよ、左近。それに出てくるならば山崎の戦いをモチーフにしたイベントで私が先ですね。いや、それはお主じゃなく細川忠興とかになるじゃろ。お主虎が峠を決め込んどっただけじゃろ。辛辣ですが事実なので否定できませんね。ならやっぱり私っすね。関ヶ原イベントなら確実っす。たわけたことを。それならば信長イベントでわしが出るのが先に決まっとるのじゃ。いや、それだけはないっすね。それはありませんね。なんでじゃ。それで総大殿、話が脱線してしまいましたが、そのフェイトグランドオーダーがどうしたのですか？今回はそんなフェイトグランドオーダーにも登場する奈良の歴史上の人物を紹介するのじゃ。とうとう卑弥呼の紹介っすか？それは邪馬台国の所在地戦争になるからやめておくのじゃ。なるほど。それでは柳生宗則殿でしょうか？それは有名人すぎてつまらぬのじゃ。というわけでの今回は宝蔵院流槍術を収めた2代目宝蔵院主陰春を紹介するのじゃ。おう、そっちを紹介するんすね。で、なんか画像おかしくないっすか？そうですね。フェイトグランドオーダーの陰春殿とは違うように見受けられますが、それはの版権とか怖いから父上がオリジナルで作成した画像らしいのじゃ。それに父上曰くあちらの陰春は軽薄そうでいまいちしっくりこないらしくての。そうなんだから、これぐらい堅物そうな方が似合うじゃろうとのことじゃ。なるほど、そういうことなのですね。それで総大殿、陰春殿はどのような人物なのでしょうか？陰春は奈良興福寺に属する宝蔵院の僧であり院主を務めた人物じゃの。宝蔵院ってのは何すか？わしも詳しくは知らんが、一般的に自社にある宝物、仏典、仏像や事務処理上の文書および保存性のある食料などを保管する倉庫のことらしいのじゃ。つまり陰春はそれらの物品を守る守備隊長のようなもんかの。なるほど。それで宝蔵院流槍術なんてものが出てくるっすね。おそらくは物品を盗賊などから守る過程で編み出された武術なのじゃろうな。この宝蔵院流槍術は陰春の先代である陰英が創始したものとされており、十文字槍を扱うのが特徴じゃの。天下無敵の槍術などと言われることもあるそうですが、それほど強い武術なのですか？普通の槍術や剣術では太刀打ちできぬほどに強い。槍術は集団戦闘に特化しておるのじゃが、宝蔵院流槍術は対個人戦闘でも無類の強さを誇るのじゃ。槍術というのは集団戦闘特化なのですか？槍は敵との距離感を保ちつつ戦えるという利点と接近戦が苦手という短所を備えておるのじゃ。故に集団で敵を寄せつけぬように戦えば強いが、対個人となると攻撃をいなされたり避けられて懐に入り込まれてしまえばどうしようもないのじゃ。なるほど。
そういうことですね。でもそれは宝蔵院流槍術でも同じことが言えるんじゃないですか。左近、それは宝蔵院の槍が普通の槍であればそうじゃろうな。じゃがな、宝蔵院の槍は十文字槍と呼ばれる穂先が三つ股に分かれた槍じゃ。十文字槍だと何が違うのですか？突けば槍、投げばなぎなた、引けば鎌、とにもかくにも外れあらましというほど攻撃方法が多彩で回避が困難なものになるのじゃ。つまり攻撃を避けられて槍の弱点である接近戦に持ち込まれにくくなるということじゃのう。なるほど。接近戦が無理ならばそもそも近づけさせなければ良いということですね。その通りなのじゃ。さて、それでは一例を挙げてみるかのう。左近、もしわしが十文字槍で突きを放ったらどうするかのう。そうっすね。穂先を刀で受け止めて反らすとかどうっすか。その場合はお主の刀は穂先の左右から伸びた刃に絡め取られ、手元から弾き飛ばされておるじゃろうな。なら突きを避けて懐に飛び込むっす。その場合は引き戻された槍の穂先の左右から伸びた刃が主を背後から切り伏せることになろうな。なるほど。受けても避けても対応する技が存在するわけですね。かといって距離を取って様子見なんてのは槍相手には一方的に攻撃される悪手以外の何者でもないっす。あれこれ積んでないっすか。はははは。でも足も出まい。攻防一体の多彩な攻撃、これこそ宝蔵院流槍術の真骨頂なのじゃ。汚いっす。さすが僧兵、汚いっす。まあまあ、それより総大殿、それほどに強い宝蔵院流槍術もそれを収めた二代目宝蔵院主の陰春殿もあまり名前を聞かないのはなぜでしょうか。奈良在住の者でも武道に関わらなければその存在すら知らないように思うのですが。それは関連する歴史的建造物が現存せぬことが原因じゃろうな。宝蔵院流槍術の発祥の地とされる興福寺の宝蔵院は明治元年に廃仏希釈によって取り壊されてしまっており、今では発祥の地を示す石碑がポツンと立っておるだけなのじゃ。ほんと奈良県、そういうとこじゃぞ。観光に力を入れるならこういう歴史的に価値がありゲームのネタにされる程度に世間に認知されるものにもっと金をかけて整備するのじゃ。まあまあ、落ち着いてください総大殿。それより本当にそれ以外には歴史的な建造物は何かないのですか。あとはそうじゃのう、宝蔵院の歴代が眠る宝蔵院墓地というものがあるのじゃ。なんやかんや言ってちゃんとそういうのもあるんじゃないっすか。ここも墓の前に石碑があるだけじゃし、そもそも普通の墓地の中にあるからほとんど知られておらんのじゃ。それはなんともまあ。観光に力入れる気なくて呆れるっすね。さて、それでは今回はこの辺りで終わりとしましょうか。動画の感想は下のコメント欄に書いていってくれると嬉しいのじゃ。チャンネル登録をして次の動画も見てくれると励みになるっす。動画が面白かったら高評価、つまらなければ低評価、どちらか押していただけると今後の参考になります。それではまたのう。